君をピックアップしたいよね。いいとも、ひさや踊りです。天気だね、あったかい、空気は冷たいけど。今からひさや大通り駅から地下鉄に乗ります。2番出入り口、免疫の地下にいると思うんですけどね。こんなとこ来たことない。はい、JR 四日市の駅の前に着きました。こんなに静かなんだね。世界終わってないよね。なんとなくまっすぐ歩いてきて、今大通りの方に着こうという感じなんですけど、まあどこかは全然わからんけど、なんかすごいね、なんかすごい変なワクワクがある。ちょっとしばらく散歩します。はい、四日市市の近鉄の駅のところまで来ました。確かなんか昔ね、スタバに入った記憶があるんだよな。あれなんか待てど暮らせど状態なんだけど、どうすんのこれ。ちょっと急な展開なんですけど、原付もらいました。原付をただでしかも提供していただきまして、本当にありがとうございます。四日市ですね、原付をですね、もらいに行って、で乗って、今名古屋に帰ってる途中。もう名古屋には入りましたね。いやなんかすぐでした、四日市から、あっという間に着いた。ここまで今荒子川公園ですね、港区になります。多分港区かな、中川かな、中川か港区かどっちかだと思うんですけど、荒子川公園かな。はい、で原付もらいました。はい、夜が来た。はい、今夜7時半ですね。曜日は水曜日です。今日はあの四日市に行って原付をもらって、そそくさと登録しました。そしたらあっという間にできた。でなんでそんなにあっという間にできたんだろうって思ったら、まあ、今回僕レンタルじゃないじゃないですか、完全僕の名義なので、まあ登録したらすぐですよ。秒と言ってもいいぐらい、本当に、あ、持ってきたのみたいな。そう、要するにまあ名前が全部一致するんで、簡単にね、名前も何もかも、だから簡単に登録が終わりました、そのウーバーの方のね。なのでまあ登録が終わったということで、まあ今あの家にね、家に帰って、ご飯食べてちょっと軽く寝て、んで今からやっていこうかなということです。満を持して自分の原付が手に入りました。イエイ。雨降らんといいんだけどね。はいはい、今日は曇りですね、あいにく。いやまあ久しぶりにレイヤーズ今取りに来ました。そして今から北区の方に乗っていくわけですが、雨など降らぬよう祈っております。そして原付すこぶり快調ですね。すごいですね、今まで乗ったやつの中で一番いいです。さて、さっき僕ちょっと警察の人とめちゃくちゃ揉めました。この内容はメンバーシップで4番だ。いやー、雨が降ってね、ちょっと外に出れない状態なので、ちょっと今回の動画に足す内容として、運よく、原付をもらうことができました。無料でいただきました。でまあ軽快に走っております。はい、で特に問題もなく、なんなら調子すごくいいですね。手順みたいなものをざっくりちょっと、なんかこれからね、もしかしたらもらうことがあるとか、人から買ったとか、そういうのでも、なんかその手順が分からずに、原付とかに乗るのを躊躇している人もいるかもしれないので、まあ、軽くざっくりと言わさせてもらいます。まずですね、僕の場合ですと、まず原付もらうことを決定しました。そしたらですね、あげる側の、方ですねが、まあ、譲渡用紙があるんですよ。譲渡証明書みたいなやつですかね。そちらをですね、役所に行ってですね、まあ、四日市か、四日市だと市役所になるらしいんですけど、登録をまあ解除するんですよね。そして譲渡証明書を作ります。そして譲渡の用紙を、僕の方に今回はね、まあ、持ってきてくれました。でそれをもらってですね、こちらで、今度ナンバープレートをゲットしなきゃいけないわけです
ね、それは区役所、僕の場合は名古屋の東区役所に行ってですね、ナンバープレートをゲットしに行きました。東区役所の2階にあるですね、そのセクションがあるんで、そのセクション自体はあれですね、普通に区役所の方に聞けばすぐ分かるものです。そしてこれ無料です、はい、無料ですまあ、県またいだりとかするとですね、ちょっと手続きに時間がかかるそうなんですけども、その手続きをやってもらいます。するとですね、手続き終了後、ナンバープレートもらえます。これただです。自賠責保険に入らなきゃいけない。これでですね、コンビニで入ることができます。すげえ簡単でした。すごい簡単で、コンビニ のコピー機の、ね、セブンイレブンのコピー機のところにあるやつで、保険ってやつがあって、でそれでバイクの保険というか自賠責保険ってやつがあるんで、そこにやると6000円ぐらいでしたね。6000円ちょっとぐらい、7000円はいかなかったかなぐらいで入ることができます。そこで、まあ登録などなど、ナンバーもらってからね、ナンバープレートの内容を登録して、なんか用紙が出てきて、それでお金を支払います、コンビニで。でその時に大事なのが、コンビニの、店員さんにちゃんと2枚ね、レシートみたいなのが出るんで、それ2枚とももらって、で1個にですね、ナンバーがあるんですよ。そのナンバーをですね、またコピー機の方に戻って、保険の登録の方をしていただいて、で終了と。でその、自賠責の、保険証とナンバープレートを持って、まあ、僕は四日市に行ってですね、で四日市で、ナンバーをですねバイクにつけて、それで走って帰ってきたと。で、まあ、保険はだからその日から入れるんで、全然特に問題はないと、はい、でそのナンバープレートに自賠責保険のシールを貼って、ステッカーを貼って、まあ、走って帰ってきたよっていう感じですね。でまあ、この時に写真撮っちゃって、書類、各書類の写真も撮っちゃって、ウーバーの登録にその場でやっちゃえば、あっという間に、登録済みます。まあ、一度、まあ、そういったチャンスがある方は試してみてはいかがでしょうかということですね。何がいいって、部屋でオンラインできるのいいよね。あれ、ああしまった、ヘルメットはスクーターの中だ。はい、3月1日晴れということで、ほんと2月嫌いだった。ほんと雨も多いしさ、寒いしさ、なんかいいこと全然なかったし、なんかいいこともきっとあったんだろうけど、まあなんとか3月1日仕切り直しだね。うん、頑張ります。はい、2月の最後のね、もう俺の貯金残高見てよこれ。はい、どうぞ。ドン、もう最悪でしょ。天気だね、晴れてくれてるだけで、こう、もう調子合わせなんですけど、ほんとありがたい。いやー、北名古屋は空が広くて気持ちいいね。いや、マジ原付もらって感謝、本当に感謝。全然仕事の効率が違うわ。そしてマンションの駐車場の空いたタイミングも最高。マジで感謝。春だね。はい、3時から7時回って、3時から3時半ぐらいだったかな、7時までちょっと休憩したんですけど、この休憩が取れるっていうね、この非常に助かりますね。整った。まずはマックピックですね。しまった、後から入ったやつが先のピックになってた。はい、カムバック。はい、マック。寒くなってきた、だいぶ。なんだかんだ夜寒いね。土曜日、やっぱ天気は天気だけど風めちゃくちゃ冷たいね。夜やばいんじゃないかな、この冷たさ。昨日の夜もすごい寒くて、寒すぎちゃって撤退してきましたけど、これは寒いね、冷たい。こいつちっちゃいんだけど、このちっちゃいのがめっちゃいいんだよね。スッて走っていくし。もう星のカービィないんだって。見えないかもしれないけど雪が降ってる。めっちゃ晴れてるけど、そこそこ雪降ってるよすごい。わかるかなこれ、カメラにはあんまり映らないかな。結構降ってるわ。よし、コーヒー飲んだらオンラインしますか。夜めっちゃ冷えるんじゃないの。タッピー待ちです。2分だけ。ああ、待ち。
大須を歩いてみようと思います。今日は土曜日だからね、人はまあそこそこいますね。大須観音通りですね。寒い。これはでもちょっと寒すぎるな。夜やばくない？一瞬マンションから出れんくなった焦った。はい、日曜日。いやめちゃめちゃ天気、風めっちゃ冷たい。一発目になるまでにめちゃめちゃ時間かかった。今日すっかすかかもね。とりあえずオアシスのマック行ってきます。いやいい感じ。池下ホルモンセンター町ですね。鳥見たらめちゃめちゃノーマークな顔してた今から作りますっていう雰囲気もあるだし。今ね部屋にいるんですけど、まあ、バイクのそばにいない時にこの画面になると困るんですよ。ヘルメットを着用してるとこう撮影しなきゃいけないんだよね。でヘルメットのやつ撮ろうと思うんですけど、まあヘルメットはヘルメットなんですけど、これ自転車用ヘルメットなんですよ。ちょっとやってみましょうか。自転車用ヘルメットもいけるかな。いけたいけた。自転車用のヘルメットとバイク用のヘルメットの判別はついてないみたい。そう、部屋でオンラインしたい時にこれやられるとマジめんどくさいからなんだけど、でも今日朝オンラインして全然ならんかった、部屋にいて。うん、で外に出てコーヒー飲み始めたら鳴ったから、鳴らした後ちょっとは動いてくれっていうことなんかなって内心思ったけど、いやいやいやといやいや、部屋にいる時でも鳴らしてよってね、でもまあ若干今日暇っちゃ暇なんだけど、鳴るから今時間的に、5時39分夕方ですね。でクエスト、もうちょっとでクエスト終わるかなっていう、終わるかなっていうか1個目のクエストはね、まあ、ちょっと終わるかなっていう感じです。さてさて、今週最後日曜日。いやなんかほんとここのところもバタバタ、だいたいこのどうだろうな、前の動画から言うと撤去が始まったあたりぐらいからもうバタバタでしょ見てて、でもねもう今日ぐらいでそういったなんちゅうのちょっとした騒ぎは収まりますよ、はい、だいぶ落ち着いていくと思いますね。だから来週の動画からは多分ちょっとつまんないと思う。ハプニングは減るだろうね、減るというかもうなくなるんじゃない。とりあえず落ち着いたから、整った、新しい原付で整ったからね、新しいってもらった原付で整ったからだいぶちょっとことは収まっていくんじゃないかなっていう気がしますね。はい、まあなのでほのぼの動画をね春はお届けできるといいなと思います。まあ予測できたことと予測できなかったことここずっとあったけど、でもまあだいたい整ったそんな気がします。さて徳兵衛に行きます。はい、さあまずはこいつ見てください。今週はですね、まあちょっとそうですね、とりあえずこの、スクーター、いただきました。本当ご好意でねくださった譲渡者の方には本当感謝でしかないですね。本当ありがとうございます。非常に調子よく走っております。とても加速もよく、ちゃんとブレーキも止まり、エンジンもちゃんとかかる、まあごくごく当たり前なんですけど、脱レンタルできました。非常に嬉しいです。はい、ありがとうございます。ここからちょっと自分なりにいじっていこうかなって思いますね。ちょっとミラーが今右側しかないので、ミラーが左側にも欲しいなっていうのがまず1個。あとはメンテナンスの仕方をちょっと勉強して、自分なりにメンテナンスができるようにしたいなというところですね。はい、調子がおかしいかどうかちょっと分からない。少し排ガスが白いのが気になるので、その辺もちょっと調べてみようと思います。はい、そんなわけでまあ
大きなトラブルやら大きな問題は一通りなくなったかなと思います。はい、ここから、幸せな毎日が過ごせるように、頑張っていきたいと思います。皆さんも、幸せでありますよ。それではたくやオンラインでした。ジュワー。君をピックアップしたいよね。